さこちゃん帰ってきました。はい、チョコちゃん、あ、大丈夫大丈夫、いい子だね、いい子にしてたね。よし、じゃあこのまま、はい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 、何なってる？あれ？何も来てないんだ。来てないんだって。はいはい、大丈夫大丈夫、はい、はい、なめても平気なのかな、もう上に置いちゃえば。ああ、そうだね。はい。ご飯は食べさせていいそうです。あ、そうなの？はいはいはい。はいはい、ちょっと待ってね。はい、ちょっと待って。はいはい、いいかいいかい。で、こう上がってね。大丈夫よ。はい。はい、大丈夫、大丈夫。大丈夫よ。いい子ね。頑張ってね。はいはい。はい、いい子でした。もうハハ言ってるね。はいはい。まあ大丈夫なんでしょう、きっと。だって手術したんだよ、チョコちゃん。大丈夫？ちょっとそっとしとこう。お水をすぐ飲んで。えらかったね。はい、チョコちゃんよく頑張りました。初日に戻ったね。どうぞ。はい、どうぞ。はい。うん、かわいいね。ちょっとゆっくりしてください。うん、ゆっくりしてね。落ち着いたらね、夜ご飯あげるからね。うん、ベッドに寝なさい。いつものとこか今チェック中だね、うん、まだうう言ってるね。ベッドで寝寝してね。はい、じゃあ、うん、あと待ちますよ、うん、起きたの？起きたよ。はい、チョコちゃんが、帰ってきてからケージ内そわそわしてますので、ちょっと開けてみます。ちょっとご飯を、もうう言わなくなったね。おいで、どうぞ。はい、食べてください。うん、それどころでもないかな。結構なショックだったね。大丈夫？そんな動いて平気なの？さっきからね、これを繰り返してるの。なんかちょっと足が危ういけど、まだ完全に麻酔が、うん、それもあると思うし、精神的ショックもね。そうだね、ごめんね、チョコちゃん。はい、途中で。そして登ってベッドを一回覗いてそして戻って、あの、はい、可愛い声で泣き始めたね。はい、はい、結構です。舐めちゃってるけど平気なのかな。傷舐めてるよ。もう仕方ないね、これ。あ、結果かじってる。はいはいはい、どうしよう、ダメよ、どうしよう、どうしよう。はい、怒っちゃうね。置いとくしかないかな。いいのかな、かじらないよ。はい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 、まあ大丈夫だからこういう状態にしてるんだと思うんだけどね。傷口舐めて死んじゃったって言ってる子がいたから怖くて、まあよく見とこう、うん、
できたらご飯食べて寝てくれるといいんだけどな。チョコちゃん、チョコちゃん、チョコちゃん舐めちゃダメよ。チョコちゃん、あ、届かない。やっぱり洋服着せた方が良くないのかね。それさ、足の糸はさ、うん、あの結んである系の糸だった。足、多分バシ、あ、バシって糸見えなかったな。なんか黒っぽい糸だったと思うんだけど。違和感があるんだから舐めるよね、うん、そういうものとしてやってるんだよね、きっとね。プロがやってる仕事だからね。ちゃこちゃん眠くない？眠いんじゃない？寝てください。チョコちゃん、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 ベッドで寝たら、舐め始めたら呼びかけるっていう形で、うん、でもずっとそれ言ってたら夜中とか、はいはい、まあだから夜中になるぐらい時間が経てばだいぶ回復するだろうし、うん、今はね帰ってすぐだから、せめて数時間そのまましてくれるといいんだけどな。はい、チョコちゃん、例えば、例えばこれ、はい、まあ、美味しいでしょ。あ、おいしい、おいしい、おいしい、いいね、はい、おいしいね、はい、チョコちゃん、はい、はい、おいしいね、その調子で食べることとか寝ることの方に気持ちいってね。チョコちゃん、はい、うん、はい、いいですよ。これで食べてお腹いっぱいになって寝てくれたら最高だね。お願いします。よろしく。
はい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 、ダメだよ。はい、休もうね。